皆さんこんにちは、水戸夏目です。夏目と天。知ってる方もいると思うんですけど、この度7年ぶりにですね、ニューバランスさんと一緒にお仕事をさせていただきました。7年前って言ったらいつや、今31やから24ぐらいの時かな。でその時がニューバランスとコラボしたこのスニーカー&ミーフューチャリングミトナツメのキャンペーンだったんですけども、その時にも何コーデぐらいになる、めちゃめちゃ多いコーディネートを自分でこうスタイリングさせてもらって、それとニューバランスのスニーカーと合わせてそう撮影するっていうのをずっとやってたんですけども、その7年前のことをちょっと振り返りながら、今回はニューバランスの996シリーズのモデルのものを履いて、こう大人を楽しむ10の方法というタイトルで撮影させていただきました。今回の夏目とはニューバランスの996のシリーズを履かせていただいて、5日間の Vlog を撮ってきました。で動画の最後に皆さんに嬉しいプレゼントのお知らせもあるので、ぜひ最後まで見ていただけたらいいなと思います。ではどんぞ。今日はお休みなので高円寺に来ました。高円寺で久々に古着を買おうと思います。あー、めっちゃ久々に高円寺来た、嬉しい。今日はねこちらに来ました。ヒラルさんにやってきました。楽しみ。高円寺に行くときはいつも古着の洋服を着ていくって決めているので、今日はヴィンテージのワンピースをさらっと1枚着てみました。ルン。全体的にほっこりしたコーディネートなので、足元は黒のカラーのニューバランスのスニーカーを履いて、ちょっと締め色を入れて大人カジュアルにしてみました。かわいい、これ。はい、どうぞ。すごい、これ星座の指輪で、すごい、魚座なんです。ちょっとここには見当たらなくて。かわいい。お買い物してきました。また家に帰って、買った
ったものを紹介しますので少々お待ちを。だらーやっほー、ニューバランスの、スニーカーを履いた5日間のコーデ、今日は撮影前にマネージャーさんとランチします。天気よーい、イエーイ。今日は撮影前やからちょっとお化粧もあんまりしてなくて、日焼け止めとあとちょっとピンクのラインを引いてきました。なんかこう見たらすごい怪しいけど。今日は甘辛ミックスなコーディネートです。こういうガーリーなワンピースにニューバランスのポテット感のある形のスニーカーがめちゃめちゃ合うので、赤いチェックのソックスとかでこうポイントにしながらスニーカーと合わせてもらうのもすごいおすすめです。上からライダースを羽織ったり、こういうサングラスをかけると全体的にコーディネートが甘くなりすぎずに決まるので良いなと思います。サングラスがピンク系やからアイラインもピンクのアイラインをシュッと引いてます。今年の春夏は結構カラーもののアイラインを結構集めてて、アイシャドウとかはあんまりせずアイラインだけポイントで引くことも最近は多くなりました。スタジオに着いたので今から撮影頑張ります。また明日、バイビー。はい、今日は NHK さんの収録でロケに来ています。奈良の吉野にいます。すっごい久しぶりに吉野にやってきました。もうね、めっちゃ自然いっぱいで、でちょっとね桜も残っててすごいいい景色やったんですよ。今回のコーディネートは新幹線も乗るし移動がすごい多かったので移動しやすい格好ですごいラフな格好にしました。全体的にこう緩くボーイッシュな感じになったので頭もお団子にして足首をこう見せることによって上下緩い格好とかでも割とスッキリ見せれるコーディネートになってるんじゃないかなと思います。まあ、吉野のちょっと山の方に行くから寒いかなと思ったので一応ウルトラライトダウンベストのやつを着ました。色味が結構暗い感じになってしまったからバッグはカラフルに合わせてみました。動きやすさといえば本当ニューバランスのスニーカーやなって思うぐらい本当にニューバランスのスニーカーはめっちゃ歩きやすいので移動が多い時とか歩くのが多い時とかにめっちゃおすすめです。いくらヤマト牛でござる。ポン酢でいただきます。うん、まっ、柔らかっ。うまし、うまし。オープン。たらー、くずと生姜の鍋です。明日もロケ頑張ります。
今日は風がすごいやばいです。今日はね、髪の毛をカットしに代官山に来ました。風、ヘアメイクとかでもお世話になってるあずさちゃんのとこに行ってきます。だいぶ髪の毛も伸びて、ボブほどにはしないんですけど、ちょっとね毛先整えてもらうぐらいにしていきます。今日のコーディネートはトップスをとびっきりガーリーな感じにして、フェイクレザーのパンツでガーリーだけじゃなくてちょっとかっこよさも出したコーディネートにしてみました。今回使ったニューバランスのスニーカーが赤と白のカラーになってるので、靴下も色を合わせて赤のドットで、足元はポップな感じにしてみました。首元にボリュームがあるから後ろでちょっと三つ編みにラーメンマンみたいな感じにして首元をすっきり見せてます。じゃあ行ってきます。さよなら。カンナ。クソハム。ありがとうございました。ヤッホー。今日はヨガに行ってきます。休みの日とかは結構ヨガに行くことが多くて、だいたい今は週1ぐらいで通ってるんですけど、多い時ではなんか週3とかで通ったりもしてて、ヨガで体伸ばしたりとか汗かいたりが好きなので、今日はちょっと行ってきます。ちょっとヨガスタジオは他の方もいはるので、ヨガをしてるところはちょっと撮影できないんですけど、すっきりしていきたいと思います。今日合わせたスニーカーは一番遊び心のあるカラーリングのスニーカーやなって思ったので、カラフルなワンピースにイエローが映えるバッグを合わせました。ずるっとしたロングのワンピースにチラッと見えるニューバランスのスニーカーがめっちゃかわいい。今日はヨガに行くだけなので化粧も全然してなくて、髪の毛も起きたまんまの髪の毛なので、メガネと帽子でごまかしてます。はい、ヨガ終了。なんかいっぱい汗かいて動いたからすっごい眠い。でこの後また皆さんへのプレゼントの詳細をお伝えしますので、最後まで見てください。よろぴ。はい、ということで5日間の Vlog いかがだったでしょうか。最後まで見てくれてありがとうございます。さあ、ここでみんながお待ちかねのプレゼントのお知らせをしたいと思います。なんと、夏目と最後まで見てくださっている視聴者の皆さんに視聴者プレゼントを実施します。詳しい詳細は概要欄にも書いてるんですけども、概要欄に書いてある URL に飛んでもらって、必要事項を書くところがあるので、そこにこういろいろ記入していただき、
5月の25日、大事です。5月の25日までに応募してくださった方から抽選で10名様にニューバランス996シリーズのスニーカーをプレゼントします。イエーイ、ぜひ応募してください。はい、ということで5日間のニューバランス996シリーズのスニーカーを履いた Vlog、 最後まで見てくれてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。